ごいな組み合わせだな。久しぶりね、旅人パイモン。ヒヒ、お前たちの話を邪魔しちゃってないよな。安心して、国生さんをインタビューしてたわけじゃないから。タコの購入について相談してたの。タコ？お土産用にリーユへの工芸品を買ってコンテナに持ち帰るのか。そうよ。それにパイモンはまだ気づいてないみたいだけど、今年の怪盗祭のテーマはまさにタコなの。え？そういえば確かに空にタコが浮かんでるな。リーユエ校は絶えず発展している。だから怪盗祭も古いものばかりにとらわれず、新しい流れも組むべきだと思ったの。私たち七星はリーユエの伝統を継承しつつも、他国の技術も参考にしてみようと考えたわ。多山の石持って玉を収むべしってわけね。私が前回リーユエ校に来た時、天地連の行幸さんから協力について話があるって言われたのを覚えてるかしら。それがこの件だったってわけ。まあ共同事業を推し進めるって言っても、私はただ自分の人脈を使って行幸さんに何人か面白い人を推薦しただけよ。話し合いをもとに最終的に選んだ案が、リーユエの伝統工芸品であるタコとフォンテーヌのマシナリー式フローティング装置を組み合わせるというものだったわ。マシナリー式装置？なんだかすごそうだな。でもタコって風の力を借りれば飛べるもんだろ？なんでマシナリーに頼るんだよ。答えはその質問の中にあるわ、パイモン。タコがどれだけ高く遠くへ飛べるかは、糸を持った人の技術だけでなく、その日の天候にも左右されるでしょ。風のない日だと、どれだけ経験がある人でも水の中のスイートグッピーのようにやきもきするしかない。その通り。リーユエがこうして人が治める国になったんだもの。だから自分たちで工夫してタコを飛ばせるようになろうと思ったの。それに気軽に遊べて楽しいものであればあるほど、大勢の人が参加してくれるはずだわ。でしょ？私もこのアイディアは目の付けどころがいいと思ったわ。しかもコストだってそうかからない。シャルロットさんのおかげで共同作業も順調に進んで、新型のマシナリー式タコも港の屋台で販売されるようになったわ。今のところ供給は十分足りていそうね。価格設定については私たちも試行錯誤して、伝統的なタコと比べてもさほど高くないものになっているの。おお、いいな。国生もシャルロットもそれから行幸もオイラと同じでおもちゃが好きだったんだな。おもちゃね。そう。ほらね、国生さん、みんな第一印象はこんな感じなのよ。ええ、確かにタコは長い歴史を持っているとはいえ、特殊な儀礼で使うことを除き、多くの人が民間のおもちゃだと認識しているのは否めないわ。でも私にとってタコはそれだけではないの。みんなはあまり想像できないかもしれないけど、軽い上に薄くてたった一本の糸で空高く飛べる紙のタコというのは、同時にリーユへの古今の魅力を乗せた宝でもあるの。古い詩集でこんなものを読んだことがあるわ。支援に託せし言葉、旅の者へ送らん、天外より未だ帰らざる人あり。昔のリーユへの詩人はよくタコで思いを表現したり、田園風景を読んだりしていたのよ。もし今の私たちがこういった遊びから趣を汲み取ることができれば、きっとこの先もより多くの人が伝統の美を感じ取って伝承していきたいと思ってくれるはずだわ。さすが国生だな。オイラよりも考えが何歩先も行ってるぞ。物知りなのね。私も勉強になったわ。
こういう話を気に入ってくれるなんて私も嬉しいわ。タコにまつわる民話ならいろいろ知っているわよ。例えばタコが思いがけず飛んでいってしまったら仙人が風で持っていったってみんな言うの。これは不運を吉兆として捉える一種の言い方ね。へー、他にも面白い話ってあるのか？面白い、そうね。あ、じゃあタコの制作に関することはどうかしら。これもある種の貴重な伝統工芸なの。祖父がまだ子供だった頃、タコの作り方は年長者たちから少しずつ教わっていたと聞くわ。細い竹で骨組みを作り、紙に好きな絵を描いて貼り付け、糸を結ぶ。そして空を見上げて、その手でタコを雲のそばまで届けるの。タコに名前や願い事を書いて、最後に糸を切って自由に飛ばす人もいれば、素敵な願いをタコの絵柄に込めてる人もいるわ。その絵柄と願いにはどんな関係があるの？ぜひメモしておきたいわ。そうね、例えば蝶の模様をあしらったタコは束縛を破り、自由や幸福を追い求めることと関係している場合が多いわ。へえ、他にもあるのかしら。ツバメ飛びは一番伝統的なもので幸運や吉報を意味しているわね。色によっても細かな違いがあるわ。リーユエではこういった意味が自然と人々に定着していったのかしら。フォンテーヌの花言葉みたいに。ええ、そうでしょうね。両親や祖父母に聞けばいくつか知っているって人も多いはずよ。もし興味があるのならこういった題材を扱った書物を家で探してみるわね。見つけたら貸してあげるから、ぜひ参考にしてみて。ありがとう、すごく助かるわ。よし、リアルで生き生きとした記事、構成もバッチシ思いついたわ。さて、オイラたちもいろいろ見て回ろうと思ってたし、そろそろ行くか。ええ、じゃあ私はシャルロットさんを家に連れて行って、ついでに少し休憩することにするわ。そうだ、今年は総務市がタコ揚げの大会を開催する予定なの。日時は回答祭当日の夜よ。旅人とパイモンももし興味があったら、ぜひタコを持って参加してみてちょうだい。ルールは簡単よ。制限時間内にタコを一番遠く高くまで飛ばせた人が勝ち。その人には特別な栄誉が与えられるわ。それから秘密の報酬もね。私はその夜のためにフィルムをたくさん用意したわ。当日は壮大な夜景が広がること間違いなしだもの。報酬あるところにオイラたちありだぞ。じゃあ二人の活躍を期待しているわ。旅人、待った。右を見てみろ。あ、こっそり見るんだぞ。あそこの二人が見えるか。お前が気づいてたかどうか知らないけど、さっき国生たちと話してた時、あの二人がじーっとオイラたちのことを見てたんだ。それに表情もすごく怪しかったぞ。うっ、どういうことなのかな。いや、おいらやっぱり安心できないぞ。あいつら強盗団なんじゃないか。以前の怪盗祭でもいつも強盗団が問題を起こしてたし、やっぱりここは待ってるだけじゃダメだぞ。先手必勝、陣営のごとくだぜ。おいらは左、お前は右からな。
ふむ。我らを捕らえようとするその気迫、どういった了見だ。なんだ、随分古めかしい喋り方だな。お前たちの方こそ何を企んでたのか言ってもらうぞ。人の会話を盗み聞きするなんて明らかにいい人じゃないだろう。正直に言え、まずは名前からだ。この二人にならば隠す必要もあるまい。我は三眼五剣仙人、昨月蓄養神君だ。こたびは属性を遊歴しておる。我のことは高尚と呼べ。仙人マンが、あの偉そうな鹿の仙人が自分から林雄校に来るわけないだろ。うんふん、パイモン口が過ぎるぞ。おいらの名前を知ってるくらいじゃ信じないぞ。お前まさか自分のことを利水定山神君って言うつもりじゃないだろうな。うん、まさにその通り。我も昨月とともに人の世へ降りてきた。我のことは摂釈と呼ぶといい。こいつらよく調べてるみたいだな。でもおいらの経験上、綿密な計画を立ててるほどでかいことを企んでるんだ。今から仙岩軍を呼んで仙人のふりをしてるこの悪い奴らをとっ捕まえてもらうぞ。何を言っておる、島ようたか。そうだぞ、ちゃんとした証拠を見せてくれよな。通りすがりの誰もが知ってるようなことじゃダメだぞ。まったく、前回の怪盗祭でのことを覚えておるか。帝君と我らが古老山で龍雲の調理神器を用いてイエンドゥシェンを料理したであろう。あの即席イエンドゥシェンの味は悪くなかった。あれから龍雲に神器を借りて調理法を入手し、たまに料理の趣を楽しんでおる。たまに。前回我が山を訪れた時、その姿を見るや否や神器を背後の琥珀に隠しておったではないか。それを昨月め、先ほどお前をかばったというのに恩をあだで返すというのか。そもそもこの二人が信じないのが悪い。であっても山でのことを漏らす必要なかろう。まったく龍雲のようなことをしよって。まあいい、お前と争うのはやめだ。そこまで話してくれたら、さすがに分かったぞ。オイラの誤解だったみたいだな。悪かったぞ。でも仙人なら器も大きいよな。サンガを飲み込めるくらい。お前は前々から基地に富んだものであったな。龍雲がお前を高く評価したのも頷ける。一つ聞いていいか。その利水定山はまだしも、昨月地区よ、お前はどうして町まで降りてきたんだ。ずっと対面を気にしてただろ。ふん、はあ、仕方なくだ。龍雲が林雄江へ行ってから、山は日々静けさに包まれるようになった。怪盗祭も近づき、我らは龍雲が今年の予定を事前に説明するものだと思っておったのだが、今日に至るまでその影を全く見せておらん。龍雲は物事を忘れるようなものではない。俗に言う山動かずとも水は動けるというものだ。友が皆リーユエ校にいる今、我ら二人も人の姿に化けるしかあるまい。故に共に町を訪れ龍雲を探しておったのだ。だが先ほどお前らがそのマシナリー式タコ
とやらの話をしているのを耳にし、現状を大まかに把握した。そこでいろいろと思うことがあってな。やはり帰ることにしたのだ。え、リューンを探しに行かないのか。パイモンが知らぬのも無理はない。リューンの性格を考えると、今頃あやつは進化を燃やしておるはずだ。自信家で傲慢なリューンは、自身の仕掛けの術が誰にも負けぬと思っておる。舶来の装置などもってのほかだ。今頃は戸を閉ざして放客を拒み、花田錦の改造に勤しんでおるだろう。故に我らはいらぬ邪魔をしないでおこうと思ってな。もし数日のうちに龍雲に会うことがあれば、我らの代わりに挨拶を頼む。そっか、わかったぞ。じゃあ二人とも気をつけて帰れよ。ゆっくり景色を楽しんで、少しでも怪盗祭を楽しんでってくれよな。うむ、気持ちはしかと受け取った。これ以上の見送りは不要だ。まさかオイラの早とちりだったなんてな。あれこれ心配したのに結局知り合いだったぞ。お、そうだ、遅くならないうちにタコの屋台を覗いてみようぜ。おっきくて綺麗なタコがあるといいな。大会で披露するためにな。いらっしゃいませ。タコのご購入でしょうか。ご希望でしたら、それぞれの絵柄について簡単にご紹介しますよ。ツバメ飛びに蝶々。お、これって。ああ、こちらの群玉閣のタコは最新のものですね。ここ最近よく売れていますよ。もしかしてこれにも何か意味があるのか。もちろんです。群玉閣は豊かな富を象徴しています。この先多くの財をなせるようにという祝福が込められているんです。うわー、おいらこれがいいぞ。失礼、ちょっといいでしょうか。チエンさん、品は用意できましたか。ええ、そこに置いてあるのがそうです。素材の紙に竹串、染料、どれもタコを作るためのものになります。わかりました。ではこちらで包んで慰労府まで届けるようすぐ表紙に連絡します。慰労府？怪盗祭中はどんな感じなんだろう。ちょっと見てみたいな。おや、慰労府に興味があるのですか。もしそこに行くのでしたら、お手数ですがガミンに声をかけて一緒にこれらの荷物を運んでいただけないでしょうか。ガミンってさっき言ってた表紙のことか。ええ、私たち脇町は主にリーユへの交通輸送を担当しています。そして教局は脇町に属する組織です。ただ一つ問題がありまして、怪盗祭の期間中は多くの同僚が休暇を取って家に帰り、家族と共に過ごします。仕事を受ける者が一気に減ってしまうのです。もしあなたたちが手伝ってくれたら、少し予定を前倒しして私も次のお客さんに会いに行くことができまして。聞いた感じ本当に忙しいみたいだな。よかった。もちろん報酬は十分にお出ししますので。この時間だとガミンはおそらく近くにいるはずです。この大通りに沿ってまっすぐ進むと、右手側に銃武劇で使う道具が置いてあるので、その辺りにいるでしょう。タコを買うのであればまた後でいらしてください。お二人には割引しますので。おいおい、負けた方がザオ茶をおごるって約束したとはいえ、そこまでへこむことないだろ。元気出せって。別に俺が払ってもいいから。それじゃあいつもと同じじゃないか。さすがにそれは良くない。ガミ、俺は何も負けを認めてないわけじゃない。ただあんな方法で逆転されるとは思ってなくてだな。あんなの大したことじゃないさ。造作もないことだ。
レタスを食べるのと同じくらいな。お、よかった、ガミンがいたぞ。ちょっと邪魔するぜ。お前がガミンだよな。さっき脇町の人が来てイラーフに荷物を届けるのを頼みたいって言ってたぞ。お、ああ、ローシューの兄ちゃんか。仕事があるみたいだな。んじゃ、お先に失礼すんぜ。そうか、行ってこい。帰ってきて時間があったらまた遊ぼうぜ。次は絶対負けないからな。さ、荷物を受け取ろう。持ってくるとき重くなかった？あとは任せてくれ、俺に。そんな大変じゃなかったぜ。全部タコを作る材料なんだ。それにそんな遠くなかったしな。タコか、なるほど。パイモンはいいやつだな。こりゃちゃんと礼をしないと。で、そっちのお前が旅人だろ。よろしくな。礼を言うぜ、お前にも。え、オイラたちのこと知ってるのか？リーウェじゃお前らを知らないやつの方が少ないんじゃないか。話はいろんなやつから聞いてるぜ。すっげえ有名人なんだよお前らは。おっと、そうだ。もし老衆の兄ちゃんが礼を言ってなかったとしても気を悪くしないでくれ。代わりに俺が礼を言うから。兄ちゃんはいい人なんだけど、最近はすんげえ忙しくてな。あちこちバタバタと走り回ってるし、だから多めに見てやってくれ。それで今回リーウェには怪盗祭のために来たのか？うん、この時期のリーウェは1年で一番にぎやかだからな。オイラたちお前にくっついてイローフを見に行こうかって話してたんだ。おう、構わないぜ、一緒に行こう。イローフまでの道にはすごく詳しいんだ。一歩たりとも遠回りさせることはないぜ。俺が道案内するからには。物語を話すのも冗談を披露するのも雑談で退屈を紛らわすのも全部俺に任せてくれ。そうだ、着くまでにいくつか飯屋があるんだ。どれも俺がよく行くいい店でな。一緒にどうだ、飯時になったら。食材は新鮮で豊富、さらに安くていいもんばっか。何を頼んでもうめえのを保証すんぜ。うめえの保証。新しい友達の前なのにオイラのイメージをダウンさせるようなこと言うなよ、まったく。大丈夫だって、分かってっから。ほんと仲いいんだな。俺もよくそうやってふざけ合ってるぜ、兄弟たちとな。さて、他に用事はあるか？お前らの準備が終わるまで待っとくぜ。大丈夫だぞ、オイラたちずっと旅してるから必要なものは全部バッグに入ってるんだ。おっと、そりゃそうだな。よし、じゃあ出発だ。安心してくれ、お前らのことはしっかり守ってやっから。なんたって俺は表紙だからな。もう少しで埠頭に着くぞ。あと数歩だ、頑張れ。待った、下がれ。ここは俺に任せろ。剣女万弱最新全部丸見えね。
ライスイチューブ。なんかごめんな。た実験の相手を間違えた。ふぅ、キリがないぞ。ほんと、どこに行っても砲塔団の奴らっているよな。荷物の輸送中にちゃちゃ入れられんのはいつものことさ。だから俺ら兵士がいるんだ。ところでお前、さっきすごい動きしてたよな。あの動きは兵士とは関係なくって、俺の趣味だ。聞いたことあるだろ、十部劇って。マジかよ、十部劇って。いや、新玉の谷一帯じゃ結構有名なんだぜ。誰かが新しく店を始めたり、誰かの家で祭日を祝ったりするときなんかに呼ばれて舞を披露するんだ。まあ、リーユエ劇とは比べ物になんねえけど、自分でも分かってんだ。リーユエ校で十部劇を見たいって人はあまりいないってな。だからせいぜい副業程度にしかならない。おい、副業でやってるのか。お前そんなに体力あり余ってんのかよ。おう、全然へっちゃらだぜ。ちょっと休めばいいだけだしな。あ、わかった。お前毎朝自然と目が覚めるまでぐっすり寝てるんだろ。いや、徹夜で札遊びしてたぜ、昨日の夜も。そうなのか。さ、先に進もう。埠頭はすぐそこだ、ついてきてくれ。ごめんごめん、ちょっと急ぎすぎたか。でもずっと外を旅してたって言ってたろ。リーユエは山道が多すぎて飛ぶのが疲れるんだぞ。はぁ、せっかくお腹いっぱい食べたのにまたペコペコだぜ。ならどんどんスーでも食うか。店で買ったやつだけどな、俺が作ったんじゃなくて。おいおい、食いしん坊すぎやしないか。お腹いっぱいになったら飯が入らなくなるぜ。オイラは生まれつきたくさん食べるんだ。ほら、お前が生まれつき体力いっぱいで、どれだけ歩いてもどんだけ仕事しても疲れないのと同じようにな。なるほどな。ほれパイモン、あと旅人の分も。白草おじちゃんもお疲れ様っす。横に置いとくぜ、おじちゃんの分も。うまかったぞ。おいら復活だぜ。大げさだな。どんどん数は子供の頃から食べてるんだ。道端にある屋台から町の大きな飯屋まで、いろんなとこで作られてるけど、どこも少しずつ味が違う。気に入ったんならその店の住所を調べて教えてやるよ、帰った後にな。おっと、俺としたことがおしゃべりしすぎたか。静かに景色を見るのを邪魔してないよな。もしうるさかったら言ってくれよ、俺なら大丈夫だからな。気にせず率直にな。大丈夫だぞ。お前ってしゃべりのテンポが良くて賑やかだし、話してて面白いからな。お腹いっぱいになったから機嫌がいいとかじゃないよな。それとこれとは別だぞ。やっぱり若竹が必要。
荷物を忘れるなよ。それと降りるときは足元に気をつけてくれ。踏み外したら水の中にドボンだからな。白掃おじちゃん、ありがとな。体に気をつけてくれよ。じゃ、またな。さ、ついてきてくれ。あっちから行くのが近いんだ。氷局は上にあってリフトで上がる必要がある。ゆっくり歩いてくれ。どうしたんだよ。街はこんなに賑わってるし、もう砲塔団だっていないだろ。それはなんつうか。なんだよ、はっきり言えよ。見えるか？あそこにいるおじちゃんとおばちゃんが。あれ、みんな俺の親戚なんだ。ほえー、親戚が多いんだな。あの人たちが買い物すると日が暮れるまで帰らないんだ。はあ、参ったな。敵じゃなくてただの親戚だろ。何怖がってんだよ。あ、もしかしてなんかすごい悪いことでもしたのか？そんなわけないだろう。ただ親戚付き合いが苦手なんだよ。避けて通れるなら避けておきたい。機会があったらちゃんと説明するよ、お前らには。でも今は仕事が優先だ。左は人が多い。まっすぐ行こう。そーっと、そーっと。一旦ここで待機だ。おばちゃんが離れないか様子を見よう。左に曲がろう。走れ。右へ。マジっぱね。さすがだな、お前ら。これくらい楽勝だぞ。ロンロン数を 2,3 口でペロッと行くみたいにな。なんだ、そんなに気に入ったのか。じゃあドンロン数を小さな山になるくらい買って、その中に埋めてやるよ。ひひ、そん時はオイラの頭を外に出しておいてくれな。よっ、チキおじちゃん、荷物を持ってきたぜ。こっちの二人は旅人とパイモン、一緒にここまで運んでくれたダチだ。んじゃ、荷物は A さんおじちゃんのとこに置いてくるな。ああ、ご苦労だったな。そっちのお二人もありがとう。今お茶を入れるから少し休んでくといい。大丈夫だぞ、オイラたちすぐ行くから。おいおい、せっかく来たんだしちょっと休んでけって。かなり本格的なんだぞ、俺ら氷局のショーラ戦川。
一度飲んだらまた飲みたくなること間違いなしだ。あとチキおじちゃんも座ってな。おじちゃんに何でもかんでもやらせるわけにはいかないし、俺が入れてくっから。どっちも片手間にできることだ。俺がいっぺんに片付ければすぐ終わる。旅人は苦手なもんとかないよな。パイモンは甘いのが好きだからお茶は少し薄めにしよう。あと茶葉を使った点心も2つつけとくぜ。え、もうそこまで把握してんのかよ。君たちはガミンと知り合ってどのくらいなんだ？ついさっきだぞ。たまたま一緒にイローフに来ることになったんだ。ガミンってすごく親切だろ。だからちょっと話しただけで仲良くなれてな。ガミンはそういう子なんだ。覚えが良くて人間関係にも気を使ってる。私たちの知り合いにベテランの兵士がいるんだが、この前雨が骨に染みると言って一日休みを取ったことがある。そしたらガミンのやつわざわざ不墨路まで行って白先生に薬を処方してもらってな、徹夜して届けに行ったんだ。こんないいやつがみんなに好かれないわけがないだろう。ただガミンの家族は。チキおじちゃん、荷物を届ける人手が足りないって A さんおじちゃんが言ってんだけど、俺が届けてこようか？いやいや、それはさすがに大変だろう。でもタコの材料だし、家の子供たちが遊ぶためのもんかもしれないだろ。この時期に送るってことはきっと怪盗祭に間に合わせたいんだと思うぜ。おっと、その前にさ、お茶を飲んでくれ。わかった、そうまで言うなら配達を頼もう。なあ、二人ともあさっての朝は暇してるか？蔵王茶でもどうだ？新月券で俺がおごるからさ。どうしたんだよ、そんな改まって。当然だろ、お前らには迷惑をかけちまったんだから。それに俺んちの状況を語るとなると一本の布地みたいに長くなる。だから座ってゆっくり話さないと。いいぜ、食べ物があるならオイラは断らないぞ。よし、じゃあ俺は行くな。また明後日。パイモン、腹を空かせとくんだぞ。忠告はしたからな。あいつオイラのことを侮ってるみたいだな。見せつけてやらないと、この器の大きさは。でもさ、ガミンの家庭環境ってそんなに複雑なのかな。ガミンって人当たりが良くて行動力も高いし、それに仕事だって丁寧だろ。何か衝突があるとは思えないけど。ああ、なんというか、いや、あの子が自分から話すつもりのようだし、おじさんは口出ししないでおこう。君たちは年齢も近そうだ、共通の話題も多いだろう。もしよかったら私の代わりに助言してやってほしい。頼まれてくれるか？おじさん、時間があったらオイラたちにちっちゃい旗を作ってくれてもいいぞ。こう書いた旗をな。趣味、人助けって。なら作るよう頼んでおこう。他に希望はあるか？それ以外に書きたい文字とか。いやいや、ただ言ってみただけだぞ、冗談を。ガミンみたいに統治法で喋るのが映ったんじゃないか？お茶はまだあるか？おかわりはどうだ？もう大丈夫だぞ。せっかくここに来たんだし、オイラたち埠頭の方を見に行ってくるぜ。さっき親戚たちを避けてる時に路上にたくさん屋台があるのをチラッと見たんだ。リーウエコーにないタコがあるかもしれないぞ。ああ、じゃあ楽しんでくるといい。お茶のおかわりが欲しければ言ってくれ。休みたくなったら
いつでも歓迎しよう。その言い方、まるでわらわと会いたくなかったと言っておるようだが。ふむ、こやつを手本にするといい。これこそが年長者を敬う時のふさわしい態度だ。なんか年寄り風を吹かしてきたな。たこ揚げ大会のことを聞いて、引きこもりながらあれこれ叩いて仕掛けの研究をしてるんじゃないのか。どうしてこんな遠くまで来てるんだよ。しかもそんなに大きな箱まで持って。あ、買い物してたのか。だったらなんだ。七星がフォンテーヌの技術を導入してタコ揚げの大会をやることとわらわに何の関係がある。お前たちの目にはわらわがそういう属性の勝負ごとに対して腹を立てるようなやつに映っておるのか。いや、オイラじゃなくてリスイと昨月が言ってたんだ。あいつら自分に言いにくい名前までつけてたぞ。全く覚えてないけど。とにかくあの二人が町に来てお前を探してたぞ。会ったらよろしく伝えるよう頼まれたんだ。カオン。リーユエコーに来てからというもの、時が経つのが早くなったせいか、すっかりあの老骨二人のことを忘れておった。詫びとして戦争でも持っていくか。いや、こうして慰労府に来たのだから茶葉がいいだろう。急用を思い出した。他に買わなければならないものがあったようだ。お前たちはここでしばらく待っておれ。すぐに戻ってくる。え、待てって、オイラたちに荷物搬させる気か。あいつ現れるのも去ってくのも風みたいだな。ほんと自由だぜ。おい、でそういうのはすぐ真似しなくていいんだぞ。早く帰ってこいよ。強盗にでもあったら危ないからな。よってらっしゃい、見てらっしゃい。行営層直送高級茶、小羅千賀だよ。お客さん、茶葉を買いに来たのかい。よい品だ。あの二人に一貫ずつ持っていくとしよう。二貫買おう。あいよ、お客さん。実は今怪盗祭の大安売り中でね。なんと3巻買うと1割引き、4巻で2割引きだ。4巻で2割引きだと、これはお得だ。テイ君とピンにも一つずつ持っていこう。では4巻もらおう。おや、もしかするとお客さん贈り物かい。だったらこっちの特製セットはどう。10巻で半額だよ。ほら見ておくれよ、この包装が実に綺麗。赤いリボンがおめでたい感じを見事に演出してる。親戚やご友人に送るんなら断然こっちの方が見栄えもいい。10巻は少々多いか。だが高魔耐性と弟子たちの分も入れれば。ふむ、それに10という数字はすごく縁起がいい。10前10尾って言うでしょ。よし、お代の端数はおまけしてあげよう。いいだろう。ならそれを包んでくれるか。毎度あり。そちらのレディはお目が高いようですね。どうぞ、私の店もぜひ見ていってください。私はフォンテーヌのおもちゃ商人でしてね。
ここで売っているおもちゃは全てクロックワークマシナリーで動いているんです。小型で精巧、そしてすごく面白いものばかり。ならば言ってみろ、一体どこがどう面白いのだ。ああ、おもちゃは遊んでみないとわからないものでして、少々お待ちください。今お出ししますので。結構だ。どうされました？最新で最上位のものを一つしっかり包んでくれ。ああ、はい、わかりました。さ、どうぞ。説明書はですね。いや、結構だ。礼を言う。ここは人が多い。わらわが若者のからくりおもちゃのために足を止めているところを他の者に見られてはメンツが立たん。こっそり持ち帰って研究するとしよう。当然だ。わらわは人との付き合いを好まぬだけで、できぬわけではない。お前たちは買い物をしに来たのではないのか？まだできてないんだ。でも見た感じ、イロープにタコの屋台はなさそうだな。むしろフォンテーヌから来たものが多いぞ。まさか、お前たちもあのタコ揚げ大会に参加するつもりか？つまりその、子供たちは皆参加したがっているということだ。ぴょんぴょん飛び跳ねたり、物欲しそうな目でまとわりつかれたり、なんとも耐え難いことであろう。ゆえにわらわも仕方なく、手作りタコ教室を開くことにした。わらは自らタコの作り方を教えるのだ。おお、誰が参加するんだ？宗玉、神格、カン、ヨーヨだ。おお、たくさん来るんだな。大会に参加するだけなら既製品のタコを買えばいいのに。カン、うん、お前いいやつだな。何がマシナリー式フローティング装置だ。あんなもの、人間たちが作った粗末な装置に過ぎぬ。わらわはかれこれ千年以上仕掛けの術を研究してきた。戦力を原動力としている点は置いておくとして、その中身に着目すると、素材は竹のような軽さと鉄のような硬さを持っており、空に放てば風の力で千里先まで飛ぶ。その構造は六欠十二道をめぐり。まあよい、お前たちに話しても理解できぬだろう。話すだけ無駄であったな。めちゃくちゃ喋ってたくせに、ずっと我慢してたんだろうな。で、お前たちは参加するのか？ああ、ずっとオイラたちのことを教室に誘ってくれてたのか？よかろう。材料を用意する必要はない。わらわがすべて揃えておく。では明後日の午後、奥蔵さんで待っておるぞ。カーン、帰るのか？こんな大きな木箱、少子を雇わなくて大丈夫かよ。少子、わらわにかかれば移動など自由自在。他人の手を頼る必要などない。この箱、飛べるのか？どうなってんだ？その名も、流木運搬神技。おお、すっごいどやってるな。あいつ、意気揚々と歩いてるけど、
周りの人はみんな変な目で見てるぞ。まあまあいいか。ちなみにあいつの箱の中にはマシナリー式なんとか装置ってのがたくさんあったぜ。だ、別に盗み見たわけじゃないぞ。飛んでる時にちょっとふらついてうっかり上にかけてあった布に触れちゃってな。そしたら中のものまで一緒に落ちそうになって、オイラがパシッとキャッチしてやったんだ。あいつってすごく世間体を気にしてるよな。口では装置のことをあーだこーだ言いながら、持ち帰って中に何が入ってるのか見ようとしてるぜ絶対。お、そうだな。あいつの気持ちも汲んでやって、オイラたちは知らないふりをしておこうぜ。これが年長者を敬う時のふさわしい態度ってやつだろ。オイラ、新月軒のザオ茶ってまだ飲んだことがないぞ。きっとすっごい豪華なんだろうな。お腹の虫が知らせてくれたぞ。早速ガミに会いに行こうぜ。なんだ、ずいぶん早いな。まだ何も出てきてないぜ。さっき注文したばかりだからな。さ、座ってくれ。うん、お前は座ってくれ。さて、湯飲みをくれるか。お、ありがとな。おいおい、パイモン、それはそのまま飲んじゃダメだろ。このお茶は茶器をすすぐためのもんなんだ。うえ、そんなルールがあるのか。うわ、うまそうなもんがこんなにたくさん。まだ朝ごはんだっていうのに。これが俺らの食文化なのさ。俺もザオ茶を取ったら、だいたいいつも昼飯を食べないんだ。そういうことなら安心だぜ。じゃあオイラも全力でたくさんお腹の中に詰め込んでやるぞ。好きなだけ食べてくれ。足りなかったらもっと頼むからな。お、あとトン水もあるぞ。普段朝は食べないんだけど、せっかく二人がいるから一通り頼んどいた。お前は味はどうだ。もう少し海鮮粥をよそうか。オイラはおかわりだ。たっぷり入れてくれ。エビは多めでな。よろしく。お腹いっぱいになったから、頭もよく回ってきたぞ。聞いてくれ、オイラの推理を。
民はオイラたちをこんないい店に招待して高いものをいっぱいご馳走してくれた。たった3人しかいないのに大きなテーブルの上がぎゅうぎゅうになるまで頼んでる。つまりこいつは隠れた大富豪の坊ちゃんなんだ。そう考えれば説明がつくだろ。こいつが家の人に黙って外でこっそり友達をたくさん作ってることとか。まるで行く秋みたいだな。おい、行く秋のことを知ってんのか。本当に知り合いが多いんだな。荷物を運んでるとよくいろんな噂が聞こえてくるんだ。ま、自分の目と耳で判断する必要があるけどな、嘘か本当かは。で、最終的には自分で確かめに行く。ま、これが一番重要でもある。ほんと、何でもできちゃうんだな、ガミンの坊ちゃんは。そう茶化すなって。それに誤解してるぜ、俺んちの状況を。こんなに理論立てて推理したのに。俺の親父はごく普通の商人だ。茶葉に関する商売をやってる。悲運商会とは比べ物にならないさ。親父は俺に家業を継がせて商売でモラを稼げるようになってほしいってずっと思ってんだ。でも俺はそういうタイプじゃないし、そういった道も歩みたくない。お父さんとちゃんと話してないのか。自分の趣味とか好きなこと、あと仕事のこととか。もちろん話したさ。重武劇がやりたいってな。俺の重武劇をテイワットの全ての人に見てほしいって。でも親父に言わせればそれは仕事なんかじゃなく子供の砂遊びらしい。そんな、多分時間が経てば現実を理解するって親父は思ってるんだけど、俺はずっと重武劇の稽古に打ち込むことだけを考えてきた。ある日親父が俺の人脈を作ろうと他の茶商んとこに連れて行こうとしたことがある。ただ俺は断ったんだ。それで大喧嘩になってな、あとちょっとで手が出るとこだった。で家出したんだ。頭に血が上ってそれっきり一度も帰ってない。早合点しないでくれよ。俺だって自分が全部正しいとは思っちゃいない。いや、こういうやり方は良くないか。でも親父もすごく頑固でな、俺がいくら真剣に説得しても親父からするとただ調子のいいことを並べてるだけみたいなんだ。考えを変えようとしてくれない。それ以上話しても無駄だと俺は思った。だからまずはリーユエコーで自分を鍛えて結果を見せようと考えたんだ。ガミン、でも現状二人も知ってるように重武劇はリーユエコーであんまり人気がない。前に一軒ずつ店を回って上演しないかって聞いたんだけど、ほとんどがトローに終わったよ。それに夢を語る前に少なくとも飯は食わなきゃだろ。だから表紙の仕事に就いたんだ。今じゃ十分な稼ぎになってる。自分を養えるほどな。変化を求めるには時間が必要だ。ゆっくりと進んでいくしかないのさ。そっか、その気持ちわかるぞ。ま、もうやめにしよう、この話は。お茶も冷めちまいそうだ。さて、午後は何か面白いことでもしないか。俺が準備するからよ。あ、ごめん、オイラたちこの後予定があるんだ。カーウンの手作りタコ教室に参加するって約束してて。え？あれ、ガミンもタコ作りに興味があるのか。いや、カーウンおばちゃんとは知り合いなんだ。なんだか親しみやすさと人情味が出てきたな。仙人だってのは知ってるぜ。
前に護送中に会ってな。でも最近この町に越してきて名前を変えたよな。たまに自分の正体をうっかりバラしてるけど。そういえばこないだ俺んとこに来て蛍光染料について聞いてきたな。待った、まさかタコに使うつもりなのか、あの蛍光染料。何かまずいのか。ああ、タコの素材紙に使うのと布に使うのとではわけが違うんだ。おばちゃんなんで言ってくれなかったんだよ。あいつって時々そういうとこあるもんな。みんなが苦労して作ったタコを台無しにしたらまずい。俺もついてくぜ、配合を調整しないと。よし、じゃあ一緒に行こうぜ。人は多い方が賑やかでいいしな。ちょうどミントオイルを持っている。使ってみるか。これは万民堂の客に勧められたものだ。我も試してみたが、ミントを噛むより眠気に効く。ふん、失礼。待って、神格ネーネー、そこは。見ろ、聞いたぞ。目を覚ました。カウネーネ、大丈夫？お水飲む？何か口に入れて調子を整える？大丈夫です。ただ全身に寒気がそんなに効果抜群だったか。寒気、寒気、どうしよう。師匠は心静かなればおのずと涼しいって言ってたし、逆にカウネーネの心を弾ませてあげたらいいのかな。その言葉ちょっと使い方が違う気がするぞ。少し良くなってきました。先ほどは寝てしまっていたのでしょうか。いつの間にかお昼寝の時間になっていたのかもしれません。昨夜はあまり寝てないのか。カーンはそうなることが多い。主も万民堂の店員になれば毎日10時ちょうどに退勤できる。そういうわけには。おや、すみません、私が聞き逃してしまっていたのなら失礼なのですが、こちらの方は。俺のことか。俺はガミ、氷局の表紙だ。ガミンさん、その名前には覚えがありますね。総務士の人から聞いたことがあります。仕事の合間でも積極的に皆さんのお手伝いをたくさんされているんですよね。ちょっと照れるな。私はカウ。
こちらは神格で、この子がヨーヨです。お、よろしくな。会えて嬉しいぜ。そういえば、みんなカウンおばちゃんのタコ教室に参加するのか。タコの作り方を学ぶんだよな。我はそうだ。タコ作りもタコ揚げもどちらもしたことがないが、師匠が教えてくれるのなら我は学びたい。ヨーヨマ、お友達と一緒にタコ揚げの大会に参加したいんだ。それに自分で作ったタコの方が思い出になるでしょ。お前のお友達は来ないのか。ナナはね、ここ数日白先生と一緒に忙しくしてるみたい。だから最終日に会いに行ってびっくりさせようと思ってるの。あ、そうそう、今日は包帯とお薬を持ってきたんだ。竹串をいじってると指を切りやすいからね。備えあれば憂いなしだよ。お、気が利くんだな。私はその皆さんほど熱心に学びたいわけではありません。もともとは出来合いのタコを買って、解凍祭当日に皆さんと一緒に町の賑やかな雰囲気を楽しもうと思っていました。ただ龍雲神君はいつも私たちのことを気にかけてくれています。自分のことよりも私たちのことを大切にしていて、一番いいものを常に持たせたいと考えてくださっているんです。はあ、ですから龍雲神君の親切心と苦労を無駄にはしたくないと思いまして。ですが目的は違えど、私も全力で取り組むつもりです。みんな偉いな。で、こんなに話してるのに当のカウンはどこにいるんだ。まったく、こらえ性がない声でわらわを呼ぶのは誰だ。おいらだ。って聞いてたのかよ。師匠は途中で近魚焼きをたくさん買ってたんだ。みんなで分けて食べよう。まだ暖かいよ。ごめんなさい、船長のお姉さん。お前って一番賢くて一番すごい、誰よりも綺麗な仙人だぞ。オイラの分もあるよな。ふん。オイラの人生幸せだぜ。うむ、こうしてみると生徒の人数はそこそこおるな。班分けをしよう。みな各自で相方を見つけてくれ。材料は全部ここにある。普通の染料と蛍光染料には別々の札が貼ってあるから、必要に応じて取るといい。タコ作りの具体的な手順とコツについては先ほど食べながら解説した通りだ。何か質問のあるものは。おいら食べるのに夢中で聞いてなかったぞ。いつも頼りになるぜ。ありがとな、旅人。わらわは木陰で休んでおる。何か困ったことや話したいことがあればいつでも声をかけるとよい。急いで作り始める必要もないし、まずは他の人の状況を見てみようぜ。神お兄ちゃん、一緒に作らない？え、俺も作るのか。染料を調整するだけだとてっきり思ってたが。あれ、タコに興味ないのか。お前らしくないな。いや、そういうわけじゃなくてだな。ただ、簡単には説明できそうにない。ま、俺も作るとするか。そうだな、なら蝶々がいいかもな。そうだ、
総玉はどんな絵柄がいい？芸術がいい。そっくりに作るのは難しいんじゃないか？挑戦してみたい。だって芸術かわいいだもん。よし、じゃあそれにすっか。その神格、次からはもう私の角に何かを塗ったりしないでくださいね。すごく敏感なところなので。なるほど、すまなかった。覚えておこう。ええ、もう大丈夫ではありますが。そうか。もう一度触ってもよいか？今度は何もつけない。カウン先輩の角の手触りがかねてから気になっていたのだ。え？私のことは先輩と呼ばなくていいと言ったのに。うん、いいでしょう。そっと触ってくださいね。硬くて温度はあまり感じない。我が以前噛んだ薬剤に似ているな。カウンの体がかすかに震えている。猫がヒゲを触られた時のような反応だ。この辺でやめておこう。よし、では次から額に塗るのはどうだ？今度からなるべく外で昼寝しないようにしますので。まあそろそろタコを作りましょう。後で龍雲神君が進捗を尋ねに来るでしょうし。そうですね、一番伝統的な模様にしましょうか。うむ。カウと神格って仲がいいんだな。邪魔しないでおこうぜ。うむ、悪くない。骨組みがしっかりしておる。この模様はもしや山柄か？そう、ついついつい。完成を楽しみにしておるぞ。ヨーヨーはタコを何色で塗るんだ？まだ決めてないんだ。青山柄ならヨーヨーのお友達に似てるけど、金色だとヨーヨーに似てるから。わらわの意見を言うのであれば金色を進める。贈り物なら相手の好みを考えることが大切だ。ヨーヨの友人はヨーヨに似ている山柄のタコを欲するであろう。まだ誰にもナナにあげるって言ってないのに。龍おばちゃんはなんで知ってるの？おばちゃんだから少しばかり経験が豊富なのだ。塗るね。うむ、わらわはそばで見ていよう。お前たち、わらわよりのんびりしておるが、タコはもうできたのか？まだ作り始めて。いやもうすぐ完成するぞ。行こうぜ、オイラたちもタコを作ろう。まずはどんな形のタコを作るかだよな。おい、なんで急に一人で笑ってんだよ。まあなんとなく予想してたけど、オイラのタコならお前が道に迷わないように、それから途中でうまいもんとか面白いこととかに出会えるように見守ってやれるぞ。でもそれだけじゃちょっと芸術的な加工が足りないような。よし、ここはもっと思いっきり行こうぜ。パイモンダコの意味はズバリ旅人の守護神だ。
次はどんな表情にするかだな。タコって空を高く飛ぶもんだから。タコって空を高く飛ぶもんだから。わっはっはっは、タコ揚げ大会の優勝はオイラがいただいたぜみたいな感じか。タコって空を高く飛ぶもんだから。おいら別に悪いことをしたせいで空を飛ばされてるわけじゃないぞみたいな感じか。タコって空を高く飛ぶもんだから。よし、決まりだな。早速作業に取り掛かろうぜ。ふう、やっと完成だ。モデルのオイラがちゃんと可愛いおかげでパイモンダコも悪くないな。あとは糸を結びつけるだけか。みんなこちらに集まってくれ。お、カオンが呼んでるぞ。さあ、わらわに見せてみるといい。神格ネーネのタコはツバメ飛びなんだね。すっごく綺麗。うん、色も師匠の色と似てる。尾の部分を閉じればそっくりだな。あれ、よく見ると羽の色がはみ出てるところがあるぞ。もしかしてカオが色を塗るときにうっかり寝ちゃったのか。そこは我が塗った。じっと髪を見つめながら思案していたが、師匠の他には鳥の色が思い浮かばなかった。鶴の姿の師匠と過ごした時間が長かったからだろうか。人間の姿を前にしても青と白の混じった色合いのみが思い浮かんでしまう。うん、そう言われるとオイラまでそのイメージが目に浮かんでくるぞ。そうであろう。それでいっそのこと目を閉じて記憶に導かれるままに筆を動かした。マジかよ、目を閉じてても絵が描けるなんて。これぞ仙人の弟子ってやつか。わらわを思う神格の気持ち嬉しく思うぞ。ガミンさんと総玉の芸獣のタコはとても凛々しいですね。空を飛ぶ姿はきっと迫力満点だと思います。目と耳が光るんだ。夜になれば光ってるのが見えるはずだよ。ヨーヨの金山柄もすごく可愛い。うん、龍雲おばちゃんの大季節物のおかげだよ。旅人のタコは、こりゃ笑っちまうな。
に笑われてもおいらちっとも嬉しくないぞ。タコが空に上がってる時だけじゃなく、糸が切れて落っこちてる時にもこの表情はぴったりだな。なかなか才能あるじゃんかお前。あれは軍玉閣でしょうか。ん？よくもわらわの縄張りで許可もなく堂々とタコを。なかなかの度胸だ。しかもなんという粗悪なからくり。これほどの肝っ玉の持ち主、わらわが出迎えてやらねばな。お前たちは糸を結びつける作業を続けている。わらわはすぐ戻ってくる。しんくん、旅人さんにパイモンさん、龍神君について言っていただけませんか。師匠大丈夫かな。いえ、そうではなく、タコの持ち主が心配なのです。前方に雰囲気があるぞ。風に乗っていこうぜ。ふむ、フォンテーヌのからくり装置は実に奥が深い。感心しておる場合ではなかろう。どうするのだ。少し気をそらした間にタコが見えなくなったぞ。そう慌てる必要はない。最後にタコを目で追ったとき、どこへ向かったか覚えておるか。奥蔵さんの方に飛んでいったはずだが。はあ、まさかとは思うが、なんとなく嫌な予感が。考えすぎだ。今頃龍雲は町で弟子の世話をしておるか、道府にこもって研究に没頭しておるはず。タコに気づくわけがない。しかし風がなくとも飛ぶ仕組みは実に興味をそそられる。からくりの観点で言えば、龍雲の仕掛けの術にも引けを取らないのではないか。し、気をつけろ。万が一龍雲の耳に入れば、借りているからくり調理神器を即刻回収される。お尋ねしますが、このタコはお二方のものでしょうか。だから言ったであろう。どうするんだ。我を見るな。タコは二人の合意のもと一緒にあげたものではないか。リースイ、黙ってないで何か気の利いたことを言え。我が言っても火に油を注ぐだけだ。黙ってこの場を離れるのが得策であろう。さっさと行くぞ。一時的にしのげても長くごまかすことはできぬだろう。そもそも我々の正体が見破られているのではないか。あの、タコを受け取ってこい。無理だ、お前が受け取れ。それは我々のタコではありません。そうですか、仙人の勘が外れましたね。ああ、なんと仙人様でいらっしゃいましたか。これは失礼いたしました。仙人様のおわすところでタコをあげるとは、一体誰がそんなことを。失礼にも程があります。その通りです。我々はたまたま景色を眺めていただけで。そう、ミントの鑑賞をしていたんです。他に何もないようでしたら、これで失礼させて。やっと追いついたぜ。船長になった。
気だな。おいら何か間違ったことでも言ったか？構わぬ。二人の正体はとっくに分かっておった。ただどこまで演技を続けるつもりか見ていたかっただけだ。ということは怒っていないのだな。二人の老友が楽しいひとときを過ごしているというのに、わらわが怒るわけないであろう。俗世のものが新鮮に映るのも理解できる。祭りの雰囲気に浮かれてしまってな。せっかくだからと近頃の流行り物に触れてみようと思ったのだ。しかし我々は龍雲のように仕掛けの術に明るいわけではない。故に良い凧を作るのも至難の業で、手っ取り早い方法を探すしかなかった。龍雲の仕掛けの術といえば、上では風と雲を操り、下では波をも呼び寄せる。この世で危険を許さぬその妙技を我々はよく知っておるぞ。客人を待たせておるゆえ先に失礼するぞ。二人ともまた後日会おう。旅人パイモン、しっかりついてこい。また飛ぶのかよ。行ったり来たりで息をつく暇もなかったぞ。肝を冷やしたな。ところでタコ揚げはどうする？もうやめるか？やめることもなかろう。場所を変えればいい。ならばお前のところで揚げるのはどうだ？かなり広いだろう。うん、それは良案だ。戻ってきた。もうヘトヘトだぞ。あれ、なんで二人しかいないんだ？あなたたちが離れた後、ヨーヨと総玉はタコをあげに行ったのですが、しばらく遊んだら眠くなったようです。それでガミンさんが彼女たちを家まで送ると申し出てくださいまして。だが彼が先ほど言っていた言葉の意味を我はあまり理解できなかった。お？ガミンは何て言ったんだ？タコがどんだけ高く遠くへ飛んだって、所詮は糸に操られてる。本当の意味で自由に飛んでるわけじゃないんだと言っていた。この言葉を口にした時の彼は寂しそうな顔だった。確かにガミンさんはタコに対して少し変わった思いを抱いているような気がします。自分自身を重ねる。もし我がタコだとすれば、我にとって糸はとても大切な存在だ。それは大切な人との絆を意味する。それから神格？そのつながりはとても細く遠く離れたものではあるが、もし糸がなければ我は帰るべき場所を失ってしまうだろう。主の言うようにガミンがタコに自分自身を重ねているのだとしたら、なおさら理解に苦しむ。人それぞれ立場や経歴、考え方は異なりますからね。これもよくあることです。
辛いものを好む人もいれば、辛いものには一切口をつけられない人がいるのと同じようにか。ええ、だからこそお互いを理解し合い、寛大な心で接し合うのが大事なんです。何の話だ。寛大な心がどうのこうのと聞こえたが、話に入り損ねたようだ。ただの雑談だぞ。カオンってほんとどんな情報も聞き逃さないんだな。あ、そりゃどこ行ってたんだ。ふっ、少しばかり料理の腕を振るっていた。もう日が暮れる。休養がなければ残って食事をとっていくといい。リュウンシン君の手料理をいただくのは久々ですね。うん、心配無用だ。肉も野菜も揃っておる。お前たちの食の好みをわらわが知らぬわけなかろう。神格、カウン、ついてきてくれ。なんでこそこそするんだよ。まさか二人にはスペシャルメニューがあるとかじゃないよな。料理を運ぶならオイラたちも手伝うぞ。はっ、風よ、知れ。足に風が当たって寒いですし、なんだか恥ずかしいです。髪飾りはちゃんと止められたでしょうか。出る前にリュウンシン君にもう一度見てもらえばよかった。どうだ。え、そんな堂々と聞くなんて。当然だ。リーユエで最も腕利きの裁縫師に頼んだからな。神格とカーンは最近何色を好んでおる。最近の好きな色？どうして急に色のことを。我は黒が好きだ。ふむ、わらわが手塩にかけて育てた弟子だけあって、わらわの感性を受け継いでおるな。汚れが目立たない黒の良さを最近身をもって知った。カーンはどうだ。私は黒と青、どちらも好きです。その素材、着心地も悪くないだろう。はい、タコだけでなく、こんなに貴重な怪盗祭の贈り物までいただけるなんて、お心遣いありがとうございます。師匠に感謝する。お前たちが気に入ったのなら何よりだ。普段からそれを着るといい。カーンは料理の腕をまた一段と上げたな。特にこの黄金カニだけど、衣はサクサクで、身には甘みがギュッと詰まってたぞ。ふぅ、たらふく食ったぜ。ガミンがいなくてよかったぞ。もしあいつがいたら、きっとオイラと箸で戦うことになってたからな。ガミンにはタコのことで来てもらった上に、午後は総局の面倒まで見てもらった。せめて夕餉を馳走したかったのだが、仕方がない。今度檻を見てあやつに礼を言うとしよう。
龍雲神君に認められる人物なんてそういませんよね。わらわの基準は高いからな。ガミンは将来有望な人材だ。わらわはその際に可能性を見出しておる。彼は自分を縛りつける糸から解放されたいようだった。糸、それはまた何の比喩だ。万民堂で働き始めてから新しい言葉をいろいろと身につけたようだな。わらわがついていけぬとは。どこから説明したら。あ、カーンはガミンがお父さんとの関係で悩んでるってことは知ってるか。家族とあまり仲が良くないことは耳にしておる。実はあいつ家出してから一度も帰ってないんだ。何？そのようなことがあったのか。事の始終を詳しく聞かせてみよう。話していいのかな。あいつに怒られないといいけど。そのようなことが。これは放ってはおけぬ。解凍祭は目の前だぞ。変化を求めるのにゆっくり進んでいく暇などあるものか。そういえば先日裁縫師を探していた時、深淵大将ミヌのことを思い出した。あやつは裁縫の天賦に恵まれておってな。生地の選定や色の組み合わせ方、服を着る者の気品を際立たせる飾りの付け方に至るまで深い造形があった。千人の集まりの場で抜難は我々女人にこっそり不満を漏らしたことがある。ミヌが仕立ててくれた服は華やかな見た目とは裏腹に、丈が長すぎて戦う時に動きにくくて困るとな。それでわらわはさりげなくミヌの考えを探ってみたのだ。すると裾がなびく姿こそ仙人の気品を感じさせる霊視だというのがあやつの持論だった。衣装や装飾品に対するミヌのこだわりは帝君さえお手上げなほどであった。その後話が脱線したな。詰まるところわらわが言いたかったのは、解凍祭は団らんを祝う祭りだということだ。まだ手を打つ時間はある。問題があれば解決するまで悔いを残さぬようにな。諸行無常、苦難や不測の出来事は招かれざる客人のごとく無常に訪れるもの。まだ若いうちは可能なら避けて通った方がよかろう。言ってることはわかるけど。龍雲神君、何か案はあるのでしょうか。ふむ、戦術を使うか。いな、仕掛けの術。こたびの状況では出番がなさそうだな。我に何かできることはあるか。そうか、皆の力に頼るのも悪くない。妙案を思いついたぞ。まずはこのようにして。して皆はどう思う。おお、いいと思うぜ。絶対成功させような。わらわの計画が成功しないわけなかろう。ではおのおの準備を済ませ、2日後に合流するとしよう。それまでゆっくり休息を取るといい。
カミンのところに行こうぜ。うまくいくといいな。おいおい、パイモン、俺を見くびりすぎじゃないか。お、皆さんお揃いのようですね。ちょうどよかった。お三方に重要な依頼があるんです。お、なんだ。すぐに動けるぜ。物はどこだ。護送の依頼です。上映層の茶匠が品を持ってリーウェコーへ向かいますので、護送してあげてください。大口のお得意さんがその商人を指名したそうです。了解。住所はこちらです。こんな大掛かりな依頼ってことはきっとすごく重要で急を要してるんだと思うぜ。ええ、早く遂行するに越したことはないでしょう。早めに出発した方が良いかと。分かった。老衆の兄ちゃんも無理すんなよ。じゃ、行ってくる。ガミ、今日はなんか口数が少ないな。なんか物語でも聞かせてくれよ。もうすぐ到着だ。物語はまた今度な。こんにちは。お前が依頼を出した茶匠だよな。護衛はオイラたちに任せてくれ。親父。もちろんリーウェコーの総務士までみんなこいつのことをベタ褒めなんだから。半人前くらいにはなったようだな。これで全部か、品は。ああ、すべて揃ってる。じゃ、出発していいか。の指名だからお前も行かなきゃいけないんだぞ。じゃないとオイラたちは責任を追及されるし、お前だって大儲けのチャンスを逃しちゃうぜ。分かっている。では世話になる。出発しよう。私は問題ない。ガミ、お前いつもおやつを持ち歩いてるよな。ちょっと分けてやったらどうだ。私はいい。おい、ドンロースってすごくうまいんだぞ。ヨウジさんは食べたことないだろ。パイモン、ま、
開けた場所もあるし、ここで一息つくとすっか。ガミは一緒に座らないのか？俺は平気だ。見張りでもしてるさ。でも放っとけ。しょうがないな。じゃあ先にいただくぜ。知ってるか、このドンロンスーって店によって味が。待て、何者だ。我の動きが少々大きすぎたか。そんなことより役目を果たすことに集中しよう。金品などは持っておるか。おとなしく差し出すがよい。どうしたら。人数は2人、他に仲間はいないみたいだな。こいつらを追っ払うのは楽勝だが、もし親父を狙って罠でも仕掛けてたらまずい。ここは慎重に行こう。ここは俺に任せろ。旅人パイモン、親父と品は任せた。先に行っててくれ。ガミン危険だ。俺の仕事さ、これがな。なんと手強い相手だ。ここは引くべきだな。もっと軟弱なものを狙うとしよう。逃がすかよ、そう簡単に。ではな、失敬させてもらうぞ。ガミン、心配すんなって。ガミンはすごく強いんだから。この前だってあいつ一人で10人を超える砲塔団をやっつけたんだぞ。そうは言ってもガミンが。もし最初から私の元で商売を学んでいたら、こんな危険な目に遭わずに済んだのに。ガミンに言われた通り、オイラたちは先に進もう。ここで待ち伏せにでもあったら大変だ。今のところ順調なようだ。ここまで来たらもう大丈夫だな。って勝利？なんでここにいるんだよ。若者よ、早くタコを下ろしてここを去った方がいい。近くに強盗がいるぞ。強盗？なんと真っ昼間から。なるほど、最近風邪が流行っていると聞く。パイモン、喉の調子が悪いのなら座ってお茶でもどうだ。そうじゃなくて、これは お菓子を食べ過ぎたせいだぞ。強盗がいるのなら近くの戦艦群に知らせればいい。そうか、ならば。人にはそれぞれ得意分野がある。ここは専門家に任せてはどうだろうか。ああ、そうだな。私たち一般人が首を突っ込んだところで足手まといになるだけだろう。言う通りだ。せっかくの良い天気だ。手持ち無沙汰でいるより、静かな場所で茶でも飲みながら心を落ち着かせ、同胞を待つのも悪くない。ではそうするとしよう。ひゅっ。実は妖おじさんがこんなに心配してるのには理由があってだな。少子のガミは
こいつの息子なんだ。ガミン、聞いたことのあるなだ。最近町で十部劇を披露しているもののことか。お前も十部劇を見たことあるのか。ああ、あの若者はしっかりとした基礎と熟練の技を身につけていた。芸獣と混然一体となった舞は実に見事なものだ。近頃十部劇はリーユエ校で少しずつ人気を博しつつある。だが彼らが抱えているであろう様々な困難は我々観衆からは想像できないものかもしれない。しかし困難に立ち向かうその精神こそ最も貴重な資質だと俺は思っている。俺の茶飲み仲間たちもガミン殿のことを思いやりと正義感のあるものだと口を揃えて言っている。最徳兼備な息子さんで、幼児さんもさぞ誇り高いだろう。オイラたちに合わせて幼児さん呼びしちゃってるぞ。あ、ええ、あいつはまあ確かに頑張り屋ではあるな。ガミンが戻ってきたら本人の前で褒めてやれよ。それはガミン殿はまだ年も若いゆえ衝動に駆られやすいのだろう。若者にはよくあることだ。幼児さんから伝えづらいというのなら俺たちが代わりに伝えてもいいが。いやいや、そんな迷惑をかけるわけには。もう昔のことなんだが、ガミンと私の間には溝ができてしまってね。私は生涯をお茶の商売に捧げてきた。だから子供にもそのイロハを学ばせたかったんだ。でなければあいつ一人でどうやって生きていく。しかしあいつの表紙の仕事は軌道に乗り、護送する距離もどんどん伸びていった。それに十分劇を諦める気もさらさらないようで、私は嬉しい反面心配でな。若者は体が丈夫で力もみなぎってる。だが年老いたらどうなる。そう考えるたび、自分の判断は間違っていないのだと、あいつのわがままを聞いてやるわけにはいかないと思い直すんだ。こうなることを知っていたら、あいつが幼かった頃十部劇なんかに連れて行かなかったというのに。子供に平坦な道を歩んでほしいと願う親の気持ちは理解に難くないもの。幼児さんもあまり思い詰めない方がいい。勝利さんは見たところお若いのに相当な見識をお持ちのようだ。もしや私が思う年齢とはだいぶかけ離れているのだろうか。考えすぎだ。実は古い友人の中に数人の娘を持つ者がいてな、その娘たちは皆独り立ちをしている。彼女は子供を心配して思い悩むのではなく、その子供たちに夢を追いかける自由を与えることを選んだ。そのご友人は思い切ったものだ。私にはそんな度量ないかもしれん。あ、それから勝利さんさえよければ私のことは名前で普通に呼んでくれたらいい。ではそうさせてもらおう。勝利さんから見ても私は心配しすぎなのだろうか。いや、その言い方は少々偏りが過ぎる。親が子供を心配するのは当然のことだ。とはいえ空を飛ぶタコ同様、糸をきつく引っ張りすぎては逆効果になりかねない。先ほどの古い友人はこう言っていた。もし子供が夢に向かって外の世界を歩みたがっているのなら、糸を引っ張り続けてはタコが落下してしまうだろうと。はあ、やはり私の考えが古すぎたということか。家族を思う気持ちを古いという言葉で評すべきではない。ただ少しだけ寛容な心で息子さんを見守ってあげてはどうだろうか。陽徳殿は
きっと女王を重んじる方なのだろう。ガミン殿の心配はしばし置いておき、いろいろな場所を巡りながら茶を飲み、景色を堪能するのも悪くないのではないか。すぐそこに思いもよらぬ吉報が待っているかもしれない。すぐそこか、そんなわけないだろう。日々が積み重なり、瞬く間に一年が過ぎる。気づけば子供が成人しているという感覚を父親である陽徳殿はよく分かっているだろう。ガミンはそうだな、気づけばもう羽が生え揃っていた。勝利のやつ話がうまいな。あ、ガミンが戻ってきたぞ。ガミン、こっちだ。親父、みんな、それに王城堂の勝利先生も。こうして出会ったのも何かの縁だと思い、少し歓談をしていた。無事解決したのか。まあ。なんだその返事は。旅人パイモン、ちょっといいか。聞きたいことがあるんだ。お、どうしたんだよ。単刀直入に聞くぞ。さっきの二人組の強盗ってお前らの知り合いか。おい、なんで急にそんなこと聞くんだよ。当たりみたいだな。パイモンが俺と目も合わせらんないってことは。まいったな。でもなんでわかったんだ。あの二人、最初から振る舞いが大げさだったし、それになんか不自然だったろ。あと追っかけてる最中にただもんじゃないって気づいたんだ。もうちょっとで追いつきそうなのに一向に距離が縮まんなくてさ。それほどの実力の持ち主なら他にも方法があったはずだ。俺らが警戒を緩めた隙を狙ってくるとかな。でもそうしなかった。つまり俺を引き離すのが狙いだったってことだ。お前意外と頭の回転が早いんだな。まあこれに関しちゃ経験によるとこが大きい。悪質な強盗とは何度も手合わせしたことがあるからな。けど今回みたいのは初めてだった。奴らにこう言っといてやったぜ。足を洗って改心したくなったら教師になるのがおすすめだ。リーユエコーに来たら俺を訪ねろってな。おお、さすがだな。友達を作るのがうますぎるぞ。俺と親父の関係を何とかしたいって思ったんだろ。気持ちはありがたいぜ。けどこれはずっと前から親父との間にあった問題だ。さっきの強盗騒ぎが演技じゃなく本当だったとして、俺が奴らを捕まえて差し出したところで何も変わりゃしない。俺に対する親父の態度、お前らも見たろ。違うぞ。本当は幼児さんはガミンのことをすごく心配してるんだ。オイラたちには正直に言ってくれたぞ。さっきの勝利の説得であと一歩ってところだったのに。はあ、信じないのか。絶対に変わんないさ、親父は。他人にはそう言っても俺には絶対に言わない。その点は俺が一番よく知ってる。そうだぞ。結果を出したいってオイラたちに言ったよな。これまで必死に頑張ってきたことを幼児さんに伝えたらどうだ。伝えるっつっても無駄に決まってんじゃんか。そんなの無駄かどうかはやってみないと分かんないだろ。食べてもないのにうまいかどうか分かんないのと同じだ。オイラたちの言うことは信じろ。人
とすぐ仲良くなれるお前の性格で領事さんとも接するんだ。お前を理解する味方になってくれるかもしれないぞ。やってみるよ、できる限り。勝利さんは実に博識であられる。本当に感心させられることばかりだ。何十年と茶商をやってきたが、こうして勝利さんからお茶の心得についていろいろと教わるとはね。過分な言葉だ。個人的な見解を述べたに過ぎない。オイラたちがいない間にどんだけ飲んだんだよ。陽徳殿との話は実に愉快だ。茶と同じようにこの遊戯は味わい深いものとなった。ああ、まさしくその通りだ。ガミン、勝利さんはとても博識な方だ。リーウエコーで勝利さんのような有識者に会ったら、いろいろと相談に乗ってもらえ。え？ああ。コホン、勝利。陽徳殿、歓談を続けたい気持ちは山々だが、残念ながら同志に頼まれた仕事がまだ残っていてな。そうだったのか。もっと早く言ってくれたらよかったのに。仕事の邪魔をしてしまって申し訳ない。またご都合のいい時にでも座王茶をご馳走させてもらえたら嬉しい。ああ、必ず。そこまで送ってやるぞ。王子さんを説得してくれてありがとな。オイラたちが送ったサインに気づいてくれて助かったぜ。二人とはそれなりに長く付き合っているからな。その経験のおかげだ。それに大したことではない。気にしないでくれ。ひひ、お前の性格は相変わらずだな。でも勝利、見送るとは言ったけど、なんでこんな遠くまで来たんだ。あいつらに聞こえない距離まで来れば十分だったろ。もう一人の友人が来ているからだ。旅人パイモン。そう、なんでお前が。我はずっといた。幽霊のタコ。もしやあの神出鬼没な同士がまた防御旅館に来ているのか。こたびはまたいかなる用が。まあいい。同志と帝君、いや勝利様との間柄を考え、一言挨拶でもしておこう。勝利様、てっきり風同志かと。ああ、いいところに来てくれた。お前もこの新しい代物を試してみないか。動力装置を取り付けたことでタコを上げる際により安定するのだが。相当熱心に研究をされているようだ。安定しすぎることでタコが上空でゆらゆらと揺れる様を見られなくなったのは少々残念だ。実は今回解凍祭に必要なものを購入するよう同種に言いつけられている。あ、はい、毎年のことですね。おそらく来年も変わらないでしょう。え、あ、違いましたでしょうか。あ、そのごま油を頼まれたこともありましたし。いや、なぜ同志は解凍祭の期間中に野菜のごま油和えにこだわるのだろうかと考えていた。シャンリンの助言なのだろうか。翔、
お前はどう思う？風同士とはあまり深く関わったことがなく、なんとも。そうか。往生堂の者と関わる機会を増やしてみるのはどうだ？暇があれば気軽に寄ってみるといい。こっちは装置を取り付けていない伝統様式のタコだ。この2種類のタコの違いを見定め、より娯楽性に優れた方を選ぶようにと同種に頼まれている。ちょうど手が欲しいところでな。もう一つのタコをあげてもらえないか？はい。比較してみましたが、速度を求めるのなら装置を取り付けた方のがいいでしょう。なるほど。代わりに同種に伝えるとしよう。この二つのタコはお前のところに預けておこう。普段友人と共にタコをあげるのもまた一興かもしれない。はい。しかしタコ揚げを好む者など周りにおらぬゆえ。ならお前の最中を生かし探してみるのもいいだろう。なんだ、ただショーにタコ揚げを手伝わせてただけか。なんか聞いちゃいけないことなのかと思ったぞ。フータオに頼まれた実験だったんだな。手伝わせていたというより、流行りの代物がどれほどの飛行性能を持つか比べるため誘ったと言うべきだろう。はい。つまり大会のライバルがまた一人増えたってことか。ショーはタコ揚げが好きか？好き嫌いなどという言葉で考えたことはない。ただ空へゆっくり登る姿を見ていると不思議と心が落ち着いてくる。いくらか消灯に似ているのかもしれない。どちらも心に安らぎを与えてくれる。結構なことだ。じゃあショーはタコを作ってみたいと思ったことないか？オイラたち龍雲神君に作り方を教えてもらったんだ。もしショーが習いたいなら教えてやるぞ。せっかくだが今回は遠慮させてもらおう。我々の中で模様や装飾の創作に興じるものは見ぬだけだった。怪盗祭の後もし暇があれば同着の寺の近くで我を探すといい。あ、そろそろ日が暮れる。俺も帰って同種に比較の結果を報告しなければならない。フータオは元気にしてるか？よろしく伝えといてくれ。ああ、それと先日同種から聞いたのだが、数日後に行栄荘を訪れる予定らしい。二人に時間があるのなら頃合いを見て行ってみるといいだろう。もし荘内で会えたら共に歓談のひとときを過ごすのも悪くないはずだ。ああ、また会おう。ガム。親父から先に言ってくれ。あ、いや、何でもないんだ。なら俺から。俺やっぱりリーウェコーに残りたい。ああ、賛成はできんが。まったく最後まで話を聞け。さあさあ新閣ちゃん、ほら早く座って。長旅で疲れたでしょ。お茶を飲む？何か飲みたいものはない？我は大丈夫だ、お気遣いなく。師匠、彼女たちはもう遠くまで行った。うむ、ちょうどいい頃合いだ。我々の出番だぞ。事前に伝えた計画は覚えておるな？無論
師匠と我の役目は家族の幸せな場面を演じてみせること。おばちゃんと同じ飲み物でいい。わかったわ。関運おばちゃんと神格まで、一体どんだけの人に手伝ってもらってんだ。ここはとりあえず座っとこう。ちょうど小螺旋牙が手に入ったの。綺麗な名前だけに味もいいわ。買いだめた分を消費するため最近毎日飲んでおる。さすがに飽きてきたな。いかん、今は語り合いに集中せねば。お祭りの間は仕事も忙しいんでしょ。力になれることがあったらおばちゃんに何でも言ってちょうだい。酒を飲んで暴れる者がいたが、おばちゃんに教わった通り、奴らの頭を卓に押さえつけてやった。なっ！関運おばちゃんと神格、マジかよ今の話って。参った。演技に気を取られておったばかりに神格が変わった子であることを失念しておった。あ、そうそう、新しい友人はできたかしら。ほら、おばちゃんは近くにいてあげられないから、神格ちゃんに友人がいてくれれば少しは安心だわ。最近の状況はおばちゃんも知っての通りだ。夜厨房に行ってグオパーと語り合うようになった。グオパーは話こそできないが、一緒にいると安心する。はあ、語り合える友人が一人もいないとはかわいそうな子だ。こうして考えてみるとガミンは手のかからない子だな。私は厳しすぎたのかもしれん。その話はこの辺にして、神格ちゃん、これから時間あるかしら。おばちゃんと遊びに行かない？そうそう、温かい言葉をかけてやるんだ。その子もホッとするだろう。前と同じように朝から晩まで岩を背負って山を登り降りし、道沿いの草花を摘んで夕食とすることか。おばちゃんが望むなら喜んで。おやじ、お茶を。あ、いや、お茶は飲まない方がいいか。ああ、もうこれ以上は聞いてられない。ガミン、先ほどの話を続けよう。私はお前がリーユエコーに残ることに反対だ。苦労するに決まっている。お前が家に帰ってきてくれたら、まあお前は私と性格がそっくりだから反りが合わないのは知ってる。ただ私のことはさておき、他の家族のことを考えてみろ。おばやおじたちは喜んでお前の力になってくれるはずだ。少し楽な仕事について時間があるときに一緒にザオ茶をいただくのもいいんじゃないか。師匠、ザオ茶とは大事なものか。もう一度考えてはくれないか。すぐに答えなくてもいい。心が決まったら聞かせてくれ。親父、本当に変わったな。昔の親父だったらこんなこと絶対言うはずないのに。でも俺は。親父、ありがとう。結構時間も経ったし、そろそろいいんじゃないか。二人が仲直りしてくれてたらいいな。二人とも黙ってお茶ばっか飲んでるぞ。なんか嫌な予感が。まさか関運の計画が失敗したのか。戻ったぞ。見送るついでにいろいろ喋ってたらつい時間が経っちゃって。ちょうど私たちもお茶を飲み終わったところだ。じゃ出発すっか。荷物を持ってくれ。ガミン、
いつの間にこんなに背が伸びたんだ。陽徳さんですよね。遠路はるばるお越しいただきありがとうございます。スチームバード新聞の記者シャルモットと申します。今回お茶を購入するついでに、差し支えなければ取材もさせていただきたいのですが。取材？お茶の宣伝だろうか。はい、そう捉えていただいて問題ありません。フォンテーヌ人もお茶が大好きなんです。フォンテーヌへの販路開拓か。なら準備する時間が欲しいのだが、取材の内容について事前に話を聞かせてもらえないだろうか。もちろんです。こちらへどうぞ。彼女もお前らの助っ人の一人か。自分も顔が広い方だと思ってたんだが、上には上がいるな。参ったぜ、お前らには。こっちだ。あ、カーンおばちゃん。きっと次の計画の話だ。幼児さんに気づかれないうちに早く行こうぜ。すべて順調か。心配すんなって。すべて計画通りうまくいってるぜ。ってことはさっきのは演技だったんだ。やっぱただもんじゃないな、カウンおばちゃんは。俺のために自分自身と弟子たちの総力を挙げて手を貸してくれてるんだ。これが人のために尽くすってやつか。俺も見習わないと。次の段階では。あ、どうしたんだガミ。今回のお茶代だけど、もしかしてお前らが払ったのか。さすがにそういうわけには。そう慌てるな、立て替えただけだ。そうそう、陽光の言葉を借りると投資ってやつだな。オイラたちの出し合ったモラでシャルロットがお茶を買って、それをお土産としてスチームバード新聞社に持ち帰ることにしたんだ。シャルロットの記事が新聞に載れば販路拡大の効果も期待できるだろ。そしたら投資分なんかすぐに回収できるはずだぜ。そっか、商売のことはさっぱりだけど、とにかくお前らに損をさせるわけには絶対にいかない。やっぱ帰ったらちゃんとモラを渡すな。その話はまた後でよい。お前はもっと大事なことを考えるべきではないか。うん、ああ、護送中俺はずっと考えてた。で、一つ案を思いついたんだ。ただみんなにまた迷惑をかけちまう。話してみろ。たちみんなお前の友達なんだぞ。お前の力になりたくてこうやって集まってるんだ。遠慮なんていらないからな。わかった。俺の考えはこうだ。
凧揚げ大会も気になるよな。せっかくショーが比較してくれたんだし、例のあの難しい名前の装置を買ってパイモン凧に取り付けてみようぜ。ズレズレなるままにひくらし、すずりに向かいて。大将、また来たぞ。いらっしゃいませ。配達から帰ってきたのですね。先日はどうもありがとうございました。あの日、うちの子供が早速おばあちゃんと一緒にタコを作ったそうで、すごく喜んでいました。私に長い手紙まで書いてくれたんですよ。ひひ、お礼ならガミンに言ってくれ。ええ、彼にもお礼を言っておきます。ところで、今回はタコをお求めで、どうぞご自由にご覧ください。タコならあるぞ。今回はあのフォンテーヌ製の装置を買いに来たんだ。それだけを単品で買えるか。あ、それならどうぞお受け取りください。説明書は箱の中にあります。簡単に取り付けられますよ。でもタダでもらうわけには。どうかお気になさらないでください。タコ揚げ大会での健闘を祈っています。そっか、じゃあありがたくもらっとくぜ。取り付け完了だ。次は例の計画の実行に取り掛かろうぜ。これでバッチリだな。見晴らしのいい場所を見つけようぜ。少ししゃがんでください。私の怪盗祭も相変わらず賑やかだな。え、何があったの。何か故障したのか。どうしたのか。誰か戦艦軍に連絡してくれないか。
そんなに撮ったっけ。早くフィルムを変えないと。風が。私先に帰るね。ああ感謝するよお嬢ちゃん。送っていこうか。ううん、大丈夫、師匠がすぐ近くにいるから。ゴミ親父。今回は私から言おう。ああ素晴らしかった。ずっと長く十部劇を見てきた私でも素晴らしかったと言わざるを得ない。あ、はあ、親父も態度が柔らかくなる時があるんだな。お前本気でこれを生業にするつもりか。ああ、分かってるさ、難しいことは。でも重要なのはそこではない。私が言いたいのはだな、難しいというのは客観的な事実に過ぎないということだ。重要なのはお前の決断、お前の夢、そしてお前の行動だ。私が若かった頃は、おっと、昔話はまた今度にしよう。とにかく考えが変わったのだ。このタコももっと高いところへ飛んでいくべきだ。親父。息子よ。なんだよ急に息子なんて呼んで。親父らしくない、まさかこんなことを言うなんてとか思ってるんじゃないか。ちょっとだけ。なかなかこういったことを言う機会がなくてだな。そのなんだ、本当は、うん、私にとってお前は本当にいい子だ。さあ言いたいことは以上だ。それにお前もさっきから何か言いたそうじゃないか。あいつらちゃんと話せてるっぽいな。うまくいったみたいでオイラもほっとしたぞ。さて、私は行こう。
ほら、あそこで友達が待っているんだろ。え、でも親父、せっかくリーユエコーに来たのに。リーユエコーにはもうしばらく滞在するつもりだ。ザオ茶はお前がおごってくれるな。親父、ったく。行ってこい。ああ、また後でな。行ってくるぜ。ラミー、嬉しそうに笑ってるな。そうか。別に照れることないぞ。ちゃんとみんなに礼を言いたい。関運おばちゃんや手伝ってくれたダチにな。で、もし時間があったらみんなでたこ揚げしようぜ。